うんがばい。久々やな。デブロシ。欲しいよな、セッティングも慣れたもんね。うまいな。うんがばい。昼から飲むのやっぱ最高やな。間違いない。うまいな。じゃあ、あかん。全部飲んじゃう。やばい。うますぎて全部飲んじゃうから先気付けよう。火落として。消えちゃいましたね。もう一回行こう。もう一回。そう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 。もっと燃えてもいいねんけどな。これで俺の手焼こうとしたやろ今。もういったいったか。よし言うと来た。来てるね。まあ、とりあえず新聞紙ついたっているな新聞紙。でちょっとあれやな、このカリカリな方が美味しい。カリカリうまい。うまそう。うまっ。やばい、完全に消えた。諦めるかもこの日は。まあ一旦食べるか。一旦食べよう。うまっ。金か。やってしまったな。あと何個やった？6本。8本。どうしよう。どうするのが良さそう。とりあえず肉はちゃんとしっかり火を通す。
まあ時短のこと思ったらもう各部位ごとにもうバラバラに切って、ああなるほどね。アルミホイルでそれで包んで焼いちゃえばいい。はみ出んねんけど。でかい。こういうことなんですよ。こういうことなんですよ。投入式。クリスマス。メリークリスマス。燃えてる。神のみぞ知る。神様どうか。どうか。過去一周。乾杯しよう。とりあえず。わ、よく振ってください。あれやな。ウエス。よしよしよし。うまそう、プリプリやん。うわ、うまそう。うわ、こっち俺やわ。こっちが俺。喧嘩や。いや、バカうまそうこれ。これはもうあと表面だけ焼ければいけるやつ。あ、やばい。いいよ。皮はしゃあない。やばいな。これは成功。成功やろ。あ、うまそう。おお。じゃあいただきます。うま。え、うまいこれ。食べていいですか？大丈夫。うまいうまみ。うまい。あ。やばい。うまそう。やば。レッツ開封。うわ、うまそう。うわ、やば。やばいね、これは。おおお、セーフ。はい。はい。